はい、どうもこんにちは。インスタグラムで疲れフレーズを投稿するコントといいます。よろしくお願いします。はい、今日もね、動画撮影していこうと思うんですけど、今日は8月23日の水曜日ということでね、また今日も頑張っていきたいなと思うんですけど、で、今日もね、平野の話をしようかなと思って考えてて、今日ちょっとね、最近僕が YouTube で感じたことがあるので、ちょっとその辺についてね、お話をしていきたいなと思うんですけど、今日のお話はね、英語と通ずる部分もあるかなと思うので、ぜひ皆さんね、参考にしてもらえたらと思うんですけど、僕がね、この活動を始めたのが、このゆるうりラジオ形式ですね。っていうのを始めたのが、去年2022年の8月ぐらいなんですよね。で、そこからね、まあ、ぐんと伸びて、まあ、それまではもう本当に動画が1本100回再生とかも全然稀にあったんですけど、まあ、1000回をね、こう安定して越すようになってきたりとかっていう感じで、まあ、ずっとね、こう、右肩上がりで進んできてたんですよね。まあ、全体で見るとね、まあ、こう、ジグザグな感じで徐々に上がってきた感じなんですけど、まあ、こう、長い期間で見ると、まあ、右肩で上がってるっていうのが、8月から翌年の2023年の3月ぐらいまではね、ずっとこう、まあ、徐々に伸びてたんですね。で、それが、まあ、そこをピークにして、つい最近の7月半ばとか終わりぐらいまで、今度は徐々に下がってきてたんですね。まあ、っていうのもね、僕がこういう動画を取り出して、基本的に最初のうちはね、皆さんがよく使えるような、まあ、いいネタから投稿していくんですけど、だんだんね、なんかちょっとこうマニアックな、フレーズになってきたりすると、再生回数も落ちてきたりするんですよね。で、半年ぐらいね、ちょっと下がってて、で、最近またちょっとこうぐんと伸びたんですよね。で、まあ下がってる時ってね、まあ僕もじりじり下がってるのは思ったんで、なんかこれちょっとせなあかんなとか、もしかしたらこのままどんどんもう人気なくなっていくんちゃうかっていう感じの期間が半年ぐらいあったんですね。ただそれでも、まあ自分なりにね、試行錯誤し続けることによって、まあ今ね、またちょっとこうぐんと伸びて、最近1日ね、多い日で50人ぐらい登録者も増えたりしてるので、まあ本当にね、ありがたいことにそういう感じで活動させてもらってるので、ぜひ皆さんもね、こう英語も同じような感じで、長期で見るとね、まあ上がり下がりとかあるんですけど、まあそれをね、乗り越えると、またそこでぐんと伸びることがあったりするのでね、こういうのも、YouTube だけじゃなくて、英語にも関係することなんだなと思って参考にしてもらえたらと思います。はい、そしたらね、今日も英語の話に移っていきたいなと思うんですけど、じゃあ今日は何の話をしていくかというと、皆さん自分のペースでとか、マイペースでとかっていう時ありますよね。今日はそんな時に使えるフレーズを紹介していきたいと思います。じゃあまず、この自分のペースでとか、マイペースでっていうのは、英語ではこんな感じで言うことができます。At one's own pace。これでね、自分のペースでっていうのを表すことができます。このね、once っていうのはよく文法を説明したりするときに出てきたりするんですけど、ここの部分にはね、my とか his とか her っていうのを置いてあげて、誰々のペースでっていうのを表すことができます。じゃあこれもね、今日もたくさん例文用意してるので、その中で使いながら覚えてもらえたらと思います。じゃあね、まず一つ目の例文が、私は自分のペースで働きたい。私は自分のペースで働きたい。こういうね、まあ願望を伝えることとかもあったりしますよね。これなんていうかわかりますか？これ英語で言うと、I wanna work at my own pace。I wanna work at my own pace。のような感じで言うことができます。これもね、一つずつ見ていこうと思うんですけど、まずはね、今回だったら、何々したいっていう文章なので、何々をしたいっていうのは、want to を使って表すことができます。で、その後に動詞の原型を置いたらいいので、I want to do ですね。で、今回だったら、I want to work になります。で、その後に自分のペースでっていうのを置いてあげたらいいので、at my own pace のような感じになってます。じゃあこれもね、発音を見ていこうと思うんですけど、まず今回の want to の部分ですね。これよく口語では省略して wanna ということが多いです。まあカジュアルな言い方ですね。I wanna のような感じになります。で、その後は同じなので work ですね。この work も発音難しいかなと思います。この発音の仕方としては、ずっと R が入るイメージ、下を引くイメージですね。で、口を大きく開けずに、口をすぼめながら、まあ日本語で言うとね、よく wo の音に近いって言いますよね。なので、work、work、のような感じになります。walk みたいにならないようにね、注意してみてください。I wanna work。で、その後は、at my own pace になるんですけど、この at の t も破裂音になるので、次に母音が来ない時は音が消えるんですね。なので、at my own pace。at my own pace のような感じで at っていう感じで言わずに発音するとよりネイティブっぽくなるかなと思います。じゃあね、引き続きいこうと思うんですけど、じゃあ次の例文が、自分のペースで進めることが大切だ。自分のペースで進めることが大切だ。これなんていうかわかりますか？これ英語で言うと、 It's important to go at your own pace。 It's important to go at your own pace のような感じで言うことができます。
これもね、一つずつ見ていこうと思うんですけど、まあ、進めるとかっていうのはね、go を使って表現することもできます。なので、最初の文章で言うとね、まあ、それは大切だ。it's 形容詞 to do の形で、何々することは形容詞だっていうことを表すことができるんですね。で、今回の場合だったら、何々することは大切だなので、it's important っていう感じでね、英語だったら先に結論を持ってくることが多いんですね。なので、それは大切だ。じゃあ何をすることが大切かっていうと、to go at your own pace、自分のペースで進めることがっていう感じで、内容をね、to を使って後に置くこともあります。じゃあこれもね、発音を見ていこうと思うんですけど、まず最初の important の部分ですね。これ発音難しいと思います。まずね、important のこの t の音、真ん中の t と最後の t って結構消えるんですね。じゃあどういう感じで発音するかっていうと、この important の t が消えてそのままんの音に行くイメージ。important。よくね、皆さん、t がなくなったら、まあ、ラ行っぽくなるんかなとかっていう感じで思われる方もいるんですけど、ラ行ではなく、もう本当にんのイメージ。important, important, important とかでもないんですよね。それも意識してもらえたらと思います。で、次に注意するところっていうのが、go at your own pace のこの at your の部分ですね。これ t の後に母音が来たり、もしくはこれ y の音も同じ感じで、母音もしくは y が続くと音がリンキングするんですね。なので、さっきみたいに at my っていう感じで、子音の時みたいに t がなくならずにリンキングが優先されます。なので、at your, at your のような感じになるんですね。at your own pace っていう感じで発音してもらえたらと思います。じゃあね、引き続きいこうと思うんですけど、じゃあ次の例文が、彼はいつも物事をマイペースで行う。彼はいつも物事をマイペースで行う。まあつまりね、彼のペースで何か物事をやっていくよっていう時ですね。これなんていうかわかりますか？これ英語で言うと He always does things at his own pace。He always does things at his own pace のような感じで言うことができます。これもね、一つずつ見ていこうと思うんですけど、まずね、彼はいつも何々しているっていうことは、これ普段の話を表してますよね。ってことは、現在形を使って表すことができます。で、いつもは always を使って表すことができるので、he always。で、今回ね、何々の行うとかするっていうのは、もうこれ do を使ってあげたらいいので、それを三人称単数の形に変えると does になります。なので、he always does things になりますね。物事を表す things です。で、最後は、彼のペースで、なので、at his own pace のような感じになってます。これもね、一つずつ噛み砕いていくと簡単な言い方になりますね。じゃあね、発音も見ていこうと思うんですけど、まずいつものとこからね、これ見ていこうと思います。皆さん、always、これ意外と難しいです。このね、always、日本語風に発音すると、always っていう感じで、L の部分で下を弾いてしまう方が多いんですけど、そこでは弾かずに発音します。じゃあどんな感じで発音するかっていうと、まず最初の、この母音の部分は、あと o の中間を伸ばすイメージなので、あー、あのような感じになります。Oh. で、次の L の音なんですけど、これダーク L になるので、前歯の裏側ぐらいに舌を押し当てて、おおお、喉からうの音を出すイメージですね。なので、おおっていう感じですね。なので、音だけで言うと、ルーっていう感じじゃなくて、うになります。Always, always。まあ、カタカナで書くとね、always に近いかなと思います。なので、これももう一回発音してみると、he always のような感じになります。で、その後は does things ですね。で、この things も発音ちょっと難しいと思うんですけど、th の発音っていうのは上下の歯で舌を挟んであげて、things, things のように発音します。he always does things のような感じのイメージですね。で、次の at his own pace。これもね、at の後、今回は母音じゃないので、at の t は消えて、at his own pace になります。今回はね、ダークエルとか、t が消えたりするかっていうところにね、注目しながら練習してもらえたらと思います。はい、そしたら今日はこんな感じで自分のペースでっていう言い方について説明させてもらいました。これもね、日常でよく使うので、ぜひ皆さんも練習して覚えてみてください。はい、そしたらまた次の動画でお会いしましょう。Thank you for watching. Have a good one and see you later.